これはだからまあね、カタログの馬力はね、全部64かな、だったと思いますけど、実際だからこの後期型ぐらいは70ぐらいには70ぐらい出れたんでしたっけね。どうかな、最初はそうね、結構80とかなんか言ってましたけど、うん、うわステアリング重たいな、おおおお、なるほど、うわうわうわなんかやっぱりこう荒々しいですよねこれ。そうなの、軽とは思えないですよこれ、やっぱり4気筒だし。うわこれは最近の軽というとね、もうその燃費スカスカ車か、あの聖鷹のっぽのビルみたいな車ばっかりなんで、ばっかりですか ね、こういうこの荒々しいマシンっていう感じする。あ、シフトはいいですねこれでも、うん、十分、ね、あのスポーツに頼る、ね、はい、ノーマルですね、シフトノブはねすごい、あブレーキは多少時代を感じさせるかな。これ U ターンの方良かったですね。 U ターンでいいですよね、はい、じゃあもう行きますね、もうちょっとで、はい、了解です。おーステアリング重てえな、うわ小さい小さい何この小さい車おおうおうお、3000からこの時代って可変バルタイでも何もないですよね。何もないですよ、ね、ないですよね、さすがにね、ただの、ね、16バルの DOHC ですよね。うわうわ小さい小さいし、このダッシュボードの低さ、なんか WRX と似てるんですよね。あそうですよね、そうですよね、やっぱり GC の味がありますよね。インパネの色なんかもそっくりですね。ね、なんかのこの素材感とかね。なるほど。うわ。うわ。まあ、うわ、そのエアコンコントロールパネルもチープなブラインドタッチっていう感じでね。ね、まあこれでもね、水に操作できるし。まあ結構トルクあるな、でもこれ。僕の今の G4 よりトルクありますよ、この低回転。燃料濃いからですかね、これ、ね、濃いのかどうかわからないけど、ね、確かに排気ガスは臭いよね。楽ですよ、発進が今みたいに ね、あの排気ガス吸っても、あの自殺できないから練炭持ち込む時代と違って、この頃は本当に死んじゃうじゃないですか、ね、まあそうですよ ね、昔はね、ホース引き込んだりしましたもんね、はいはいはい、危ないですよね、そう災害、そうですよね、車の自殺多かったです。おお、だからスーパーチャージャーだから面白いんですよね、うん、うわ吹けるな、うん、お音がいい、おほほ、これシフトいいですよ、これシフト、はい、シフトいいですよこれ、だって3万キロだもん。あそうか、距離の少なさで、それとやはり前のオーナーがおとなしく乗ってる、あなるほどね、そう普通の実用車として乗ってみますからね。低速トルクあるな、意外にもっと下がスカスカっていうイメージもあったんですけど、やっぱりまあスーパーチャージャーですよね、そこはね。おお、これもちろんあのマフラーノーマルですよね。ノーマルですよね、はい、こんな落としてたんですよねねえ、市販車というかドノーマルでね、ドノーマルです。うわシフトがいいなこれ、うわその伝説スロットルじゃないのもいいね、はいはいはい、左行きましょう、はいはい、うわまあでもボディもね、まあ確かに今の基準でね、あれ見たら緩いでしょうけど、うん、当時ね、あの何ていうか他の銘柄のね、K と比べたらね、あと、おお、回るうおスムースいや今ね、まあ、2速で6000ぐらいでしたけど、6000とは思えんぐらいの振動の なさでしたね。あやっぱり4気筒だからね、うおあ4気筒だからスムーズに回転があるのもいいですね、上がりますね、うわでトルクの薄さをスーパーチャージャーがカバーしてますね、はいはい、だから気持ちいいんですよ、まっすぐ行きましょう、まっすぐ、はい、うお排気音がいい、排気音が、うほうあ、ミャーが聞こえますね、ミャーが懐かしいな、このミャーミャー音がミャーがちょっと遅れて聞こえますよ、そうそうスーパーチャージャー独特の ねうおだからこれ右行って、また次の交差点を右行きましょう、了解です、うおうわ暑いっすね、吹けるな、これは
挟んでよかった。もう行っちゃう。うわ、おほほ、回る。おお、うわ、久々になんか8000以上回るエンジン、なんかフェラーリとかアウディの RS4 とかそんな以来ですよね。これ今8700ぐらいまで回ってましたね。はい、うお、じゃあこれ右です、これ右です、はい、うお、まあ、今のね EJ もあのいっぱい回りますけど、うん、すげえなこれ660、うお、うお、うわ、まあ、4駆ならではのそれとこう足の付きの良さがあるんですよね。はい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 、はい、うん、やっぱりあのこれね、このエンジンで FF ってもうものすごい、うん、もうね、あの、そうそう、なんていうんですか、あのホイールスピンしまくるじゃないですか、ね、それからすると、いいっすね、これこそ、この車こそ絶対四駆がいりますよ。うわー、これはすげえ。うおー、うおー、うわ、そら、そら僕車に目覚めたはずですよ、これ、ね、この車でね、そらこれ乗ってね、まあ、僕のはね CVT でしたけど、まあ、だいぶこれに比べたらね、薄味、これどっちでしたっけ、うん、左、左、はい、まあ、これに比べたらはるかに、ね、普通ですけど、でもそらね、車興味なかった人間が車オタクになるはずですよ、うん、これ、ね、あれ GXR に乗ってたんだよね。そう、 GXR です、GXR はあれは SH のスーパーチャージャーだけど、あれはね低速トルクがあるから、ね、また気持ちがいいんですよ。そう、あれはあれで、そう、あのね、 トルク感が ね、 あの回転はね CVT なんで5000から回んないんですよ、止まってても、止まってて ね、 でもそっからのこのやっぱりね粘りというかね、うわー、これはもうダイナマイトビビオという名の通りです。ダイナマイトなんです、ね、これはマクレイもそら興奮してねサファリ走ったでしょうね、これね。こんなんで走んの会話じゃなくて多分ね楽しんだんじゃないですか。うわ、ブレーキはちょっとやっぱり古臭いけど、まあでもガツッと踏めば効くし、うわ、うわ、いやー、それは車好きが出た、生まれたはずだ。この排気音もいいんですよ ねこれ、このさっきもねアイドリングで止まってる時の音がね、なんともね、ボロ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 、なんか、まあ、もちろんこれはね直四ですけど、いやー、結局3気筒作んなかったからこういう高品質なものが生まれてきたんだけれども、うん、まあ逆に言えばあの、まあ、展開性が悪いっていうかね、これにしか使えないっていうんで、はい、結局最後はあの負けちゃいましたけど、でも商品としては負けてないですよね、うん、いや、もうやっぱりね、まあ、例えば当時のねアルトワークスなんかもその速さとかねパワーはねすごいありましたけど、このガーッと回したらもうやっぱり耳をつんざくこうノイジーというかね、うん、となんかこうエンジンに悪いみたいなね、うん、あのもう6000とか超えてくると罪悪感みたいな、うん、なんかエンジンをいじめてる感みたいな、ね、うん、3気筒だとそれがあるじゃないですか、ありますよね、これやっぱ最も 4気筒のそのねメリットみたいなのってやっぱりだんだんとあの背の高いステラの CVT とかになってくると、ね、なんかそれほど別になんか差が出なかったというかね、そう、同じになってきちゃうんですよね、きましたけど、こういうもうスポーツになると、はいはいはい、出ますね、差が、ね、出ますよ、だからやっぱりあのオープンカーの軽自動車なんかも、はいはい、4気筒最後まで使ってましたよね、はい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 、今は違うんですよね、そうですね、うん、だからああいう、まあ、よそのメーカーも、はい、使い方によってはそれやりたいんだろうけど、はいはい、コストとか燃費考えたら、はい、これやれなかったんでしょうね、はい、ね、これ気持ちいいよね、気持ちいいですよね、うわ、もうレスポンスがもう、あ、すごい、スロットルがやっぱりダイレクトに、ダイレクトですよね、うん、ほんま右足にこう忠実というかね、なんかこう右足でこのなんかもうワイヤー引っ張ってるみたいな気がしますよ、これはね、うん、悔しいけどね、インプレッサの WRX も負けてる、うん、ああ、そうですか、これがね再現したのは、はい、実はこれが再現したのは BRZ、はい、ああ BRZ ですか、 BRZ、 おー、あの僕の大好きな6速のレガシーの一番嫌なところも、はい、こういう変速あのレスポンスじゃないんです、はいはいはい、ワーンってなるんですね、こういう風にワン、ワン、ワンっていう気持ちいいんです、ね、それは BRZ、 ああそうかそうか、確かそうですね、ああ、うわー、これは今乗っても壮絶な、壮絶なホットだ、 STI のね、はい、あの WRX はこういう風にするといいよね、あのコンプリートはね、うん、こう作ってほしいよね、音もね、うおー、改めてさすがにね20年ぶりに乗るとさすがにはなんていうかスポーツってこういうものを言うんでしょうね、うんうん、なんかそうですね、なんか車の楽しさの原点みたいなね、体力もいるけど、うん、ちゃんと乗れば速いよっていうね、うんうんうん、面白いしね、
そう、足もやっぱりね、まあ、やばい感じがするんですけど、今の基準でいうと。でもやっぱりね、なんかうまく走らせようっていう、こうね、なんていうか、今の車ってどっちかというとね、まあ車任せじゃないけど、そうです ね、車がね、うまくさせてくれる的なのがありますけど、うん、これはやっぱ俺がちゃんとこう、荷重移動もちゃんとして、こうね、なんかちゃんと運転しなきゃみたいな。あ、これか。うおあそこにまた濃いのがありますティートップティートップもね、どうしようかと思ってちょっといたずら考えてあげて、ありがとうございました。じゃあそこへ、はいはい、もうやくごめんでしょ。うわ、ステアリングのこのね手応えもね、これまあ皮巻きでね、あのそのものがいいっていうのもありますけど、このなんかパワースのやっぱこの操舵感、はいはい、これは軽、もう今の軽なんかほんまもうおもちゃみたいなね、なんかゲームセンターかっていうですけど、結局油圧だからですよね、うんうん、電動のパーツだとこの味は出ない、うん、うわ、改めてダイナマイトな車でした。ありがとうございました。